ですか。7分だけズボン。中途半端な長さ竹でございますね、今日はね。衣装のことでございます。皆様、こんばんはでこんばんございまは。どうぞ。じゃあ今月も配信を始めてまいりましょう。よろしくお願いします。よろしす。くお願いします。声ちっちゃくないかな、大丈夫かな。近くで。まあ、聞こえますか？聞こえますか？聞こえますよね。これで出てる音です、今日ちょっとモニターがないのでごめんなさい。ちょっとお答えがなかなかできはい、ないできかもしれない。ないかもしれませんが。途中で見に行く？はい、そうですねうん。途中で見に行きましょう。じでは、まずはね、この曲からお届けいたします。ちょっとリバーブかかりすぎだったかなって感じがしますが。あ、そうですか。はい。はい。直前までこの歌のリハをねしておりました。それでは2曲目ねいきたいと思いますね。次の曲はアロハのカラカウアいきましょうか。おはまり
はい、ちょっと見てこよはい。今日熊本なんですけどもね、先ほどまでもう土砂降りでございまう。した。ごめんなさい、見えない。見えない。ちっちゃくて見えない。そうか。文字がちっちゃいですね。ちっちゃくて見えない。ありがとうございます。じゃあ、土砂降りでございましてね。こんばんは。こんばんは。皆様あ、もうのやんでる。ところはもうやんでる。もうやんだみたいですけどね。ちょっとまあ台風も心配されましたけれど。もうまだまだだ。まだまだなのね。まだだけど、なんかちょっと台風と呼べるかどうかわかんないぐら風がいのないね。規模みたいです。風がないですね。風は、ちょっとねどうかしら。皆様のところはいかがでしょう。そう、雨をね気をつけないといけないかなっていう感じみたいですね。気をつけましょうね。はい、それではですね、おえのおえの言ってみましょう。「
はい、ありがとようございまかったんじゃない？す。ねそうでもない？うん、よかった。まあまあかな、もうよ98点ぐらいかな。もうよ。今日初めてお披露目。そうですね。初めてですよね。初めてだと思い皆様のますね。前では初めて。はい、どうだったでしょうか。どうだったでしょうかね。ちょっと見てきますね。見てきてく見ださい。てるかな。見える。ちょっと任せてください。じゃあベルハティさん、ブルハディさん、こんばんは。いつもありがとうございます。ゆきこさん、ゆきこさん、お元気でしょうか。お久しぶりです。嬉野の誠さあ、ん、まことさん、雨どうですか。そして、ね福ちゃん、あ、福ちゃん、ありがとうございます。土曜日お会いしましょそうだね。う。そう、福ちゃんとは土曜日お会いしますよ。熊本のあそこ益城町だっけね。いや、甲佐町。甲佐町か、ごめんなさい。甲佐町の山帽子の木山です。越しの木、住所なんだったっけ、糸田だ。糸田っていうところですね。そこでね、歌謡コンサートをします。いつもプティローザーでね、ツイキャスでも配信をしておりますけれども。だから、あれ以来かな、もう生でやるのはね。そうですね。ずっとラジオでこの2年ぐらい、1年ぐらいか、やっておりましたんで、それ、あ、いや、2年じゃない、コロナになってからで。コロナでだから1年ぐらい休んだよ。あ、そう。 1年ぐらい休んだの。お会いできるまあ、方は、お会いできる方はね、ちょっとね、すごく思考を凝らしてますそうですね。はい、お楽しみに。お楽しみに。ということで、はい。じゃあ次の曲は、そうですね。あれいっちゃう？ラバクはいっちゃう？言うと思ったよ。はい、では行きましょうか。今日は結構ですね、対策が多いございましてね。対策、今日ミキさん多くないですか。まあ、はい。なんかはい。では、ナープアグレイクのね、大ヒット曲ですね。ラバクアです。こ
Helenoe kabulu lavakwae. よしよし。よし、決まりましたね。はい、これも久しぶりにやりましたもん久しぶりです。ね。久しぶりです。ちょっと久しぶりだったので結構苦戦しておりましたけれどもね、なんとか本番うまくいきました。ああ、よかったね。やっぱ皆さん聞いてくださってるからなんですよね。そうね。本番に強い。ものすごく間違ったばっかしですもんね、練習の時。そうそう間違った。間違った。もうおかしいんですよ。間違った。間違った。言わんでいいかなと思いながらなんですが、でもやっぱ修正しながらね、本番に合わせていくっていうのはね、本当にさすがですね。これぐらいにしましょうか。すいません、これぐらいにしといてください。はい、今日雨でしたけど、ちょっとじゃああれいこうかな。はい、うわラニピリイカナニオパパコーレっていう曲ですね。気持ちよかった。よかったね。なんか、このタイトルはね、ラニピリっていう名前の雨
が、きれいなが降る、きれいなパパコレアという場所なんですけど、まあよくできてるなこの歌って思いますね。最近吉見大輔さんとね、はい、ハワイ語講座みたいなのが、ポッドキャストであってて、それをミキさんも聞いてるよね。はい、聞いてます。はい。1日2単語ずつね、解説をしてくれるんですけど、それをずっと聞いてるとですね、なんか、聞き慣れた単語が結構、出てくるんですが、そんな意味もあるのか、そんな意味もあるのかっていうので、その後ですね、こうやって歌ったり歌を聞いたりすると、その単語がポッとこう入ってくるんですよね。そうですね。一つの単語をおっしゃるときに2曲か3曲を流されますもんね。それもなんかお勉強になりますね。すごくわかりやすいですね。ひらがなで吉見大輔さんですね。ポッドキャスト。ポッドキャスト。アプリお持ちの方はね、ぜひ検索をしてみてください。なんていうかな、ハワイ語講座っていうのなんですか。ちょっと発音はね、日本語的ですけど、だからすごく、日本人にすごくわかりやすい感じのね。踊らない、フラの、レッスンみたいなことでおっしゃっていますね。なので、ぜひぜひ聞いてみてください。ただ本当に言葉だけですね。言葉だけ。でも言葉の数がね、やっぱり少ないっていうふうにね、おっしゃっていて、だからいろんな場面で発音は同じ、スペルも同じなんだけれど、意味が全然違うとかっていうね、やっぱりそういうのがあるようでございます。はい、それでは、クーボネハーナウ、どうしましょうか。はい、では、クーボネハーナウ。
はい、お届けいたしました。これはナレオね、ナレオか、女性の3人グループがね、歌って、いる曲でございましてね、なんともね、この歌い出しのメロディーがね、すごいですよね、いいですよね。大好きな曲。ね。はい。それでは、次は、最後かな。はい。キャリー・レシェルのカファイオカレナという曲。私この曲すごいなと思うんですけど、なんかずっと同じそうですよね、コードっていうかこう繰り返しで、コードのそうね、こんだけいいメロディーができるんだなと思ってすごいですよね。本当だから、キャリーさんが書く曲はね、割とこうシンプルにできていて、でもそれぞれの曲がなんか、個性を出してるというか、そうですね。これピアノ弾きながらこれでいいのかなと思いながら同じことばっかり弾いてますけど。そうです。では、本日ね、最後の曲でございます。カバイオカレナ。可愛い
曲でね今日は固めましたね。そうですね。また、今月4週目木曜日、宇土市そうですね、熊本県宇土市の、カフェレストポケットさんで、ライブをやります。一応システムがアロハチップスといいまして投げ銭になっておりますなのでポテトチップスじゃない、アロハチップスでございますね。愛ある寄付をよろしくお願いいたします。寄付は大体愛があるけどね。はい、それでは、ハワイアロハをお届けしましょう。最後ね。お元気でまたお会いしましょう。アロハ、ありがとうございました。またお会いしましょう。